最重要の特別ミッションだ。作戦エリア内に新たな敵巨大兵器の存在が確認された。
ました。よし、クリアだ。巨大モビルアーマーゲルズゲーの撃破おめでとうございます。これまでにサードフェーズを突破したプレイヤーさんはごくわずか。あなたは最も注目すべきプレイヤーの一人となっています。バトルライブ G 中継モニターの前はいつも大熱狂。さらにバトルリプレイのオンライン配信も大好評で、日本中のガンダムファンがこの戦いに注目しています。さあ、ゲルズゲーを撃破したあなたはついに最終のフォースフェーズに突入します。謎の敵軍勢の発生の根源を追い、ついに時空を超えて禁断の場所へ。敵勢力も最強の機体を全て投入、白熱の最終決戦が展開されます。ガンダムグレートフロントのイベント開催期間ももう残りわずかとなりました。このガンプラバトルシミュレーター、そしてバトルライブ G はイベントの閉幕とともに稼働終了となってしまいます。最終日を迎える前に全てのミッションがクリアできるよう悔いのないプレイをしてくださいね。なお、ここでバトルライブ G 運営本部から重要なお知らせがあります。 GGF 開催期間内に全ミッションをクリアされたプレイヤーを対象として、その中でも特に成績上位の方をバトルライブ G 選抜プレイヤーとして認定。そして GGF 開催最終日、イベントのグランドフィナーレとしてこの選抜メンバーによるスペシャルエキシビジョンバトルを行うことが決定したとのことです。あなたはこの選抜プレイヤーに入る可能性を十分に持っていますよ。最後まで頑張ってください。作戦本部による敵情報の収集と分析の結果、ついに敵の本拠地が判明した。敵の本拠地であり敵の発生の源は時空を超えた未来の地球だ。遥か未来、ガンダムの歴史の終点、そこに全てのガンプラが埋葬されている禁断の地が存在する。敵はここで目覚め、そして我々の世界へと進行してきていたのだ。作戦本部はこの禁断の地、地下回廊への時空ゲートを開くことに成功した。我々はこれより時空ゲートを抜け、敵本拠への強襲をかける。いよいよ敵の本陣での戦いだ。敵中枢を破壊し勝利を勝ち取るのだ。